はい、アリサです。皆さん、お気づきでしょうか。ということで、今回はアリサの雑誌、持ってる雑誌紹介をしていきたいと思います。それでは、スタート。ティアラチャンネル。じゃあまず1冊目は、じゃん、ニコラ20185月号です。どんどん紹介していくね。一つずつどんどんね。次が、じゃん、ニコプチ4月号2018年です。次が、じゃん、ニコラ9月号2018です。次が、じゃじゃん、これは雑誌、スクイーズのブルームの雑誌です。これははちちゃんのお母さんからいただきました。ありがとうございます。次、じゃじゃん、ジェイスガール2018-45号です。次が、じゃん、ジェイスガール2016-34号です。次、じゃじゃん、ニコラ2018年8月号です。はい、次、じゃじゃん、ニコラ、次、ニコラ6月号、2017年です。次、じゃじゃん、ニコプチ10月号、2016年です。次、じゃじゃん、ニコラ7月号、2018年です。次、じゃじゃん、じゃじゃん、じゃじゃん、ニコラ11月号、2018年です。次が、じゃん、ラブベリーの7段です。これは1冊しか持ってないんですけど、 JC から JK に向けてのファッションが書いてある雑誌です。これは大人向けです。はい、次が、じゃじゃん、ポップティーンの2016年10月号です。これは本屋さんに行った時に、ニコルちゃんが表紙を飾ってたから一目惚れして買いました。次、じゃじゃん、ニコプチ10月号2018年です。次、どんどんあるよ。じゃじゃん、2冊目のジェイスガール45号、2018年です。これは2冊目ですさっきも紹介したけど、はい、これは2個あります。次、重くなってきた手が。次、じゃじゃん、2018年ニコラ12月号です。これは最近のです。次が、じゃん、ニコラ2月号2019年です。ニコラとニコプチがたくさんあります。じゃ最後、じゃじゃん、ニコプチ2月号2019年です。ということで、以上です。じゃあ今から何冊か数えます。13、14、15、16、17冊あります。ということで、今回はアリサの持っている雑誌全部紹介をしました。ティアランジの子たちは何冊雑誌持ってるかな。コメント欄で教えてね。